さんの方おいでくださってありがとうございます。皆さんもご承知のことと思いますが、4年8ヶ月近く、7ヶ月でしょうか、前に福島第一原子力発電所の事故が本当に無念なことに起きてしまいました。残念ながら事実は消すことができないで、その後の時が流れましたが、これもまた大変残念ながら事故は全く収束できないまま今日まで来てしまっています。皆さんのお住まいの静岡県という県は、これも皆さんご存知のように浜岡原子力発電所という原子力発電所があります。世界一危険なのではないかと私は思っていますが、それをおそらく日本の政府、自民党政府はこれから再稼働させようというふうに思っているようです。そういうことは一体どういうことを意味するのかということを今日は聞いていただこうと思います。始めたいのですが、ありがとうございます。タイトルは福島第一原子力発電所事故と浜岡原子力発電所の再稼働という2つのことを聞いていただこうと思います。早速始めます。これはもう皆さん何度も何度もご覧になった写真だと思いますが、壊れてしまった福島第一原子力発電所の写真。電気消して前。見にくいですかね。前で電気を。はいはい、少し良くなって。ここにまっすぐ建屋が並んでいるのを分かっていただけると思いますが、これはタービン建屋と私たちが呼んでいる建屋で、この中にはタービンと発電機が並んでいます。原子炉そのものはこの建屋にあるのではなくて、後ろに並んでいる建屋が原子炉建屋です。一番右が1号機という建屋で、福島第一原子力発電所の中で一番古い原子炉でした。1971年から運転して、40年運転していたという原子炉ですが、大きな地震と津波に襲われて原子炉が溶け落ちてしまいました。溶け落ちる過程で水素という爆発性のガスが発生するという物理化学的な理由があるのですが、その水素が原子炉建屋の最上階にたまりまして爆発をしました。もう骨組みだけになってしまっているのを分かっていただけると思います。その隣にあるのが2号機です。これも2011年3月11日に運転中でした。原子炉が溶け落ちてしまって水素がやはり発生したのですが、なぜかこの2号機は原子炉建屋の姿がまだ残っています。どうしてかというと、ここに穴が開いているの分かっていただけると思いますが、これは私たちがブローアウトパネルと呼んでいる、壁にはめ込まれた板がありまして、何か異常があった時にその壁の板がポンと外れてくれるという、そういう構造になっていたのです。そして1号機が爆発した時にその衝撃でこの壁が外れてくれまして、大量の水素が原子炉建屋の最上階に溜まったのですが、その水素が外に出ていってくれたがために爆発は免れたということになりました。ただし後でも聞いていただきますが、この2号機こそが内部で最大の破壊を受けていて、環境に放射性物質をまき散らした主犯人はこの2号機なんだと国も東京電力も言っています。その隣が3号機です。やはりこれも当日運転中でして、原子炉が溶け落ちてしまいまして、水素が発生して爆発して最上階が吹き飛んでしまったということになりました。その隣が4号機です。この4号機は実は当日運転していませんでした。定期検査ということをやっていて、原子炉の中の燃料も全て検査のため取り出されていて、隣にある使用済み燃料プールというプールの底に移されていた状態で事故に突入しました。ですから炉心の中に燃料はありませんでしたし、炉心が溶け落ちるということはなかったのですが、なぜかこの4号機でも爆発が起こりまして、見ていただいているように骨
注意をしてこの写真を見ていただきたいのですが、1号機と3号機の場合には原子炉建屋の最上階、2階建てのように見えますけれども、もっともっと天井の高いワンフロアです。その最上階だけが吹き飛んで壁が抜けてしまっているのですが、その下の階の壁は残っているのです。1号機はきれいに残っているし、3号機も曲がりなりにも壁が残っているのですが、4号機の場合には最上階の壁だけでなく、その下の階の壁も爆発で吹き飛んで抜けてしまっています。このことは大変重要なことを意味していました。なぜかというと、今私は4号機の燃料は全て使用済み燃料プールに移されていたと皆さんに聞いていただいたわけですが、そのプールは全て壁が抜けてしまった最上階の下の階に埋め込まれていたのです。つまり大量の使用済み燃料を抱えたプールが爆発で半分壊れてしまった階に宙づりになってしまうという、そういう状態になったのでした。もしその宙づりになったプールが次々と襲ってくる余震で、崩れ落ちるようなことになって水が抜けてしまう、あるいは使用済み燃料は発熱してますので、どんどん水が蒸発してなくなっていっているんです。その水がもしなくなってしまってプールの中の燃料が溶けるようなことになれば、もう東京すらが住めなくなると言って当時の原子力委員会の委員長近藤俊介という東大教授が報告書を出しました。皆さんのご記憶かもしれませんが、事故直後に自衛隊のヘリコプターが福島第一原子力発電所の上空に飛んでいったことがありました。何をしたかというと、4号機のこれも天井を抜けていてプールの水面が見える、壊れた下に見えるのですが、その水面がどんどん水がなくなって減っていっているわけです。それがもう干上がったら終わりだということで、自衛隊のヘリコプターがこの上からプールめがけて水を落としました。しかし自衛隊員も人間ですから、被爆をすれば死んでしまいますので、近づくことができずに上空高いところから水を落としたのですが、水はみんなばらけてしまって入りませんでした。仕方がないので、次は東京消防庁の人たちが現場に行きまして、プールをめがけて放水銃で水を入れようとしたのですが、やはり近づくことができないので、遠くから狙った、やはりうまく入らないということになりました。そうこうしてるうちにどんどん水がなくなっていったのですが、ようやくにしてこの場所に私たちがキリンと呼んでいる高所コンクリートポンプ車を連れてきて、コンクリートを流すのではなくて水を入れるということでプールの中に水を入れることができて、ようやくに4号機の燃料が溶けることを防いだということになりました。おかげで、東京が壊滅するということも防がれたわけです。一体この原子力発電ってどれほどの危険を抱えたものかということですけれども、今ここに白いキャンバスを見ていただいていて、私はこの左の下に小さな四角を描きます。多分後ろの方の方は見えないのではないかと思いますが、まず描いてみます。これです。この小さな四角は広島の原爆が炸裂した時に燃えた、つまり核分裂したウランの重量を四角の大きさで示したものです。800グラムです。分かっていただけるでしょうか。800グラム。今ここに水を用意してくださっている、これ多分800グラムよりもっと重たいかもしれない。でもこの程度のウランが核分裂した途端に広島という巨大な町が壊滅してしまうという猛烈なエネルギーを出したそうです。それを見て私などは、ウランというのはこんなに力を出すことができるのであれば、それを人間の平和のために使いたい、原子力発電に使いたいとは思い込んでしまいました。そして私は大学に入るときに工学部原子核工学科というところをわざわざ選んでそこに進学してしまったのです。しかし私が夢をかけた原子力発電をやろうと思うと、一体どれほどのウランを核分裂させなければいけないかというと、これだけです。今日では100万キロワットという原子力発電所が標準になりましたが、その標準的な原子力発電所1基を1年運転させようと思うと、1トンのウランを核分裂させなければいけない
そういう機会だったのです。つまり広島を壊滅させたウランに比べれば優に1000倍を超えるようなウランを燃やさなければ原子力発電というものはできないというそういう機会だったのです。大量にとにかく燃料が必要になってしまうということが分かっていただけると思います。私自身は石油、石炭、天然ガスも含めて化石燃料は近い将来なくなってしまうから将来は原子力だと思い込んだのですが、とんでもない間違いでした。一つの原子力発電所が1年ごとにこんなに大量にウランを必要とするなら地球上にあるウランは簡単に枯渇してしまうということがはっきりと分かっています。ですから化石燃料がなくなったら次は原子力だというその宣伝自身が全くの嘘偽りだったのです。実は原子力の燃料であるウランはすぐになくなってしまってそれ以降はやはりまた化石燃料にすがるしかない、あるいは太陽のエネルギーにだんだんシフトしていくというそういう方策しか私たちにはもうないのです。そしてこの図はもう一つ重要なことを意味しています。800g のウランが核分裂したということは 800g の核分裂性生物いわゆる死の範囲ができたということですし、1トンのウランを核分裂させてしまえば1トン分の核分裂性生物死の範囲ができてしまうということです。つまり原子力発電所というのはそれが1年運転するごとに広島原爆がばらまいた死の範囲の優に1000発分を超える死の範囲を作り出してそれを原子炉の中に溜め込んでいくというそういう機械だったものです。大変な危険を抱えたものだということが皆さんにも分かっていただけると思います。私はこのことに気がついた時に大きな原子力発電所の事故が起きる前に何としても原子力発電所を止めなければいけないと思うようになりました。1970年のことでしたからすでに45年も前のことです。それ以降何とか原子力発電所を止めたいと思いながら私のできることをやってきたつもりだったのですが、いかんせん私は非力でした。ほとんど何もできないまま日本国中に原子力発電所がたくさん建てられてしまって挙句の果てには福島第一原子力発電所の事故が起きてしまうということになってしまいました。残念ながらその事故は全く収束していないのです。先ほど聞いていただいたように当日運転していなかった4号機の場合には炉心の中に燃料はなくて全ての燃料は使用済み燃料プールの底に移されていたのですが、その燃料の中には広島原爆に換算すれば14000発分にも匹敵するほどのセシウム137という放射性物質が存在していました。私は先ほどからウランが核分裂すると核分裂性生物が生まれると皆さんに聞いていただきましたが、核分裂性生物というのはおよそ200種類に及ぶ放射性物質の集合体です。私が一番人間に対して危険を及ぼすだろうと考えているのがセシウム137という放射性物質ですし、その他にもストロンチウム90であるとか要素131であるとかゲノン133であるとかさまざまな放射性物質があります。そのうち一番重要なのがこれセシウム137だと私は思いますが、それがなんと14000発分もあったことです。ですからこれがプールの水が干上がって環境に吹き出してくるようなことになれば東京すら住めないということになりそうだったわけです。なんとかそのことは先ほど聞いていただいたように持ちこたえまして、危機を当面の危機を回避した。それでもとにかく壊れてしまった建屋に近づけませんのでどうしたものかということでずっと苦闘を続けていたのですが、2013年の11月から東京電力がようやくにしてプールの底に沈んでいる燃料をつかみ出すという作業を始めることができるようになって1年かけてプールの底から燃料を取り上げ吊り出してそれを隣にある共用燃料プールというところに移動させました。共用燃料プールに移動させたからといって放射性物質自身がなくなったわけではありませんけれども、壊れてしまった建屋に宙づりになっていたプールの中からはとりあえず移し終えたということになりました。これでおそらくは東京が壊滅するというようなことは避け得たんだろうと
私は思いますし、本当にほっとしました。ただまだ危機は実は続いているのです。なぜなら当日運転中だった1号機2号機3号機、みんなの炉心が溶け落ちてしまったのですが、その溶け落ちた炉心が今どこにどんな状態であるのか、それすらが全くわからないのです。4年7ヶ月経っているのです。でも現場に行かれないのです。こんな事故皆さん想像できますか？もし事故を起こしたのが火力発電所であれば、何日間か火事は続くかもしれない。でも火事が収まったら現場に行って、どこがどんなふうに壊れたかを調べることができる。もちろん場合によっては修理することもできるわけだし、再稼働させることも容易です。しかし事故を起こしたのが原子力発電所の場合には現場に行かれないんです。4年半も経っているけれども、いまだに現場に行かれないんです。人間が現場に行けば即死です。仕方がないので東京電力はロボットを活かせようとしてきました。しかし皆さんは意外に思うかもしれませんが、ロボットというのは放射線に弱いのです。最近のロボットはみんなコンピューターで動いているのですが、コンピューターというのは二進法という言葉で動いています。0か1かということをで命令が書かれているのですが、0だったらこっちに行く、1だったらこっちに行くといって判断をしながら行くのですが、例えば0と書いてあった場所に放射線が当たって、それが1に変わってしまうというようなことになれば、命令が全部書き換わってしまうわけです。ですから東京電力が送り込んだロボットはみんな討ち死にしてしまって戻ってこれないという状態になっています。これから何年経てば現場の状況を知ることができるのか、溶け落ちた炉心がどんな状態にあるのか知ることができるのか、それすらがわからないという状態になっているのです。でもこれ以上炉心を溶けさせてしまえば、また放射性物質が環境に吹き出してきてしまう。そんなことはやはりまずいということで、ひたすら水を入れているのです。どこにあるかわからないけれども、とにかく原子炉建屋の中に水を入れて冷やさなければいけないと言って、4年7ヶ月途絶えることなく、とにかく水を入れるということだけをずっと続けている。しかし溶け落ちてしまった炉心に水をかけてしまえば、そのかけた水が放射能で汚れた汚染水になってしまうということは当たり前のことなのであって、避けることができません。毎日毎日放射能の汚染水がどんどん増えてくるという状態になって、東京電力は福島第一原子力発電所の敷地の中にタンクを作ってそれに溜めてくるという作業を続けてきました。もうすでに60万トンを超えているような放射能汚染水が敷地の中に溜まっています。一部はどんどん敷地の中にまた漏れてきているという、そういう状態が続いている。で、敷地は限りがありますので、いずれにしても汚染水を海へいずれ流さざるを得なくなると私は思います。何とかしなければいけないということで、今この瞬間も福島第一原子力発電所の敷地の中では約7000人の労働者が放射能を閉じ込めようとして苦闘を続けています。その労働者は東京電力の社員ではありません。東京電力が下請けに仕事を丸投げします。ゼネコンですね。ゼネコンがまたその下請けに仕事を丸投げする。またそれが下請けに丸投げする。7時、8時、9時、10時というような多重な下請け関係の中で雇用されている労働者が今現場で戦っています。給料を次々とピンハネされて、労働者の手に渡るときには最低賃金にも満たないという、そんな劣悪な環境の中で労働者が苦闘を続けています。1986年には旧ソ連のチェルノブイリというところで原子力発電所で大きな事故が起こりました。一つの原子炉が爆発して吹き飛んでしまって、それを何とかしなければいけないということで、旧ソ連政府は60万人あるいは80万人と言われるような軍人、退役軍人、労働者、一部は囚人だと聞きましたが、そういう人たちを集めて事故の収束作業に当たらせました。
福島の場合には4基壊れている。一体これからどれだけの労働者が放射能と向き合って戦わなければいけないのか、私には想像もできません。今現在すでに多数の外国人労働者が現場に送り込まれて、労働者同士で言葉が通じないというような状況になっているのだそうです。このことがこれから何年何十年と続いていく。本当に日本というこの国で福島第一原子力発電所の事故を収束させるための労働者を集めることができるのか、私は大変不安に思っています。何よりもそのために優秀なというか、東京電力の社員もそうですけれども、そういう人たちが自己収束に全力を挙げるべき時だと私は思うのですが、残念ながらこの日本という国はそうは考えないで、とにかく経済最優先、東京オリンピックが大切だというようなことになってしまっているわけです。もう今すでにオリンピックだオリンピックだとマスコミが騒いでいるわけですし、これからどんどんオリンピックが大切だということで、国民がそちらの方向に誘導されていくんだろうなと思います。オリンピックに反対すればあたかも非国民であるかのようにこれからはだんだんなっていくんだろうと思いますが、福島の事故を収束もしないで苦難に落とされた人々を放っておいてオリンピックが大切だというような国であるなら、私は喜んで非国民になろうと思っています。それほど大変なことが今まだ続いています。そして残念ながらすでに大量の放射性物質がまき散らされてしまいました。およそ10万人を超える人たちはふるさとを追われて無労化しています。分かっていただけるでしょうか。ふるさとを追われるということ、皆さんそれぞれ生活がある、家があって、朝布団から起きてご飯を食べて、近所の付き合いがあって、子どもたちは学校があって、何でもないごくごく普通の日常生活というのがある。皆さん一人一人が持っているわけですけれども、それが全て根こそぎ破壊されてしまう。そういう人たちが一人ではないのです。10人でも100人でも1000人でもない、10万人を超えるというような人たちが何気なくそれまで過ごしていた生活を丸ごと奪われてしまって流浪化してしまう。もうふるさとに戻れない、そういう状態になっている。面積にするとおよそ1000平方キロメートルという土地が猛烈に汚染されてしまって帰還困難区域とされていますが、そこをふるさとと呼んできた人々はもうそこに戻れないという状態になってしまっています。日本というこの国は70年前まで戦争していました。そして負けたわけです。でも国破れて山がありという言葉がありますが、国家なんていうものが戦争で負けても山河があれば生きられる、大地があれば人々は生きられたわけですけれども、今はその大地自身がなくなってしまう。戦争が起きてもこんなひどいことは起きないというようなことが今この日本という国で起きている。その周辺にも汚染地帯がたくさんありまして、およそ1万4000平方キロメートルという地域が本来であれば放射線管理区域、後で聞いていただきますが、人々の立ち入りを禁じなければいけないということの汚染になっています。自民党政府はもうしょうがないと、人々はそこに住めと、もう保証もしないということにしてしまって、赤ん坊も子供も含めて数百万人の人々は汚染地帯で生活するという状態になってしまっています。それがこれから何十年あるいは何百年と続いていくという、そういうことなのです。うんこだと思ってしまう。なんか固まってしまう。でも出ましたね。これからずっと住民の被爆が続くだろう。はい、大丈夫だと思います。ありがとうございます。そして事故は敷地の中でも全くコントロールされていません。
2014年10月13日、約1年前ですけれども、福島第一原子力発電所の敷地の中、露天に井戸が掘ってあるのですけれども、その井戸の水を東京電力が分析したことがありました。どんな放射能が入っていたかというと、セシウム134という放射性物質が1リットルあたり6万1000ベクレル入っていたと。セシウム137、先ほど聞いていただいた一番私が危険だと思っているのは1リットルあたり19万ベクレル入っていた。そしてもう一つ、ゼンベータという私たちの特殊な呼び方がある放射能の測定法があるんですが、それで測ったらば1リットルあたり780万ベクレル入っていたというのです。ただこういう数字皆さん全然ピンとこないと思いますが、放射性物質は危険物ですので、環境にもし流す場合にはこれ以上のものは流してはいけないという国の法律の決まりがあります。ではそれぞれどれだけだったかというと、セシウム134の場合は1リットルあたり60ベクレル、それを超えるようなものは流してはいけないと言っていたのに、敷地の中の井戸にもうこんな量のものがもう1000倍を超えると。137の場合には1リットルあたり90ベクレルを超えたら流してはいけないというのに、こんなにあった。2000倍のものがあった。ゼンベータという放射能の測り方で測っているのは、おそらく私はストロンチウム90という放射性物質だと思っているのですが、ストロンチウム90だとすれば流しているのは30ベクレルなんです。つまり何十万倍というような猛烈な濃度の放射能汚染水が敷地の中に井戸ですよ、もうあるという、そんな状態になってしまっています。なんとかこれを流さない、海へ流さないように食い止めなければいけないのですが、福島第一原子力発電所の敷地には毎日1000トンもの地下水が流れ込んできています。400トン分は地震で壊れた原子炉建屋の中に流れ込んでしまって、それ自身もまた放射能汚染水になっているのですが、残りの600トンは山から流れてそのまま海へ流れ出ていっているのです。つまりこういうような汚染水、敷地の中にある汚染水と混然一体となってどんどん今海へ流れ出ていってしまっているという、そういう状態にすでになってしまっている。